こんにちは、200ヤードベタピンの塊中富岡渡り、くらべちゃん、たけちゃん、ゆみちゃんです。本日はですね、この龍馬ゴルフから新しく発売されたぶっ飛びユーティリティの紹介です。龍馬ゴルフといえばやはりですよね、ですよね、どこでろう、はい、つまり、ゆみちゃんはビートたけし、僕は、坂本龍馬ということ で、次回から頑張っていこうと思います。どうぞ。なんでこの野郎。まずは打ってみよう。はい、本日はですね、龍馬ゴルフさんから新しく発売されたマキシマ U というユーティリティの紹介ですね。龍馬ゴルフさんもともとユーティリティあったんですけども、その元も前作モデルから8年ぶりにリニューアルされたということで、しかも今作のコンセプトは200ヤードベタピンユーティリティと、なかなか面白いコンセプトですね。ということでね、早速じゃあ打ってみようと思います。はい、はい、ではたけちゃんに、龍馬マキシマ U の4番打ってもらいます。はい、ありがとうございます。じゃあこれお願いします。はい、お願いします。200ヤードベタピンユーティリティ、よし、おー、ナイス。はい、続きましてゆみちゃんにもこのマキシマユーの4番ユーティリティ打ってもらいます。はい、お願いします。ゆみちゃんのちなみに R シャットです。 OK です。出ます。はい、お願いします。OK、ナイスボール。データを見てみよう。はい、今回はですね、龍馬ゴルフの最新ユーティリティの紹介ですね。はい、龍馬ゴルフの前作ユーティリティっていうのは、飛んで優しいっていう歌い文句で、実際、多くのゴルファーに、受け入れられたモデルなんですね。今回はその8年ぶりに前作モデルを凌駕するヘッドとして登場したわけですね。だから本当8年ぶりに登場したっていうのはある意味で、今までのユーティリティがしっかり売れてたっていう意味なんです。だから変えれなかったっていうところをあえて変えてきたってことは、前作よりも性能もちろん上がってきたっていうことなので、これは非常に期待したいと。今作の龍馬ゴルフさんのユーティリティのコンセプトっていうのは200ヤードベタピンユーティリティと、これなかなか言えないですよ。200ヤードベタピンってそんなねえねえ、ねえ、そんな、そんなねえ、そんなもうスーパーじゃあるまいしね。というふうに、冗談は言ってもいかんのですけど、今回このヘッドっていうかね、どんな性能を持っとって、どんなゴルファーに向いてるのかっていうのを徹底的に紹介しようと思います。だから、もちろん前作モデルを売っている人はもちろん、ユーティリティに悩んでる人っていうのをぜひ見てもらいたい内容になってます。はい、では実際どのようなヘッドかというとですね、実際異なる素材を龍馬独自の手法で接合したユーティリティでは普通考えられない、実は単造チタンっていう、ほぼドライバーと同じ素材なんですね、の4ピース構造、これかなり珍しいです。はい、4つの部品をくっつけてるってことなんで、かなりユーティリティとしてはレアですね。はい、というのも、それだけするとどうなるかっていうと、一般的なユーティリティの倍以上のコストがかかるわけです。なるほど。だからここまでする理由とは一体何なのかっていうことなんですけども、一つ、もうこれは一つで、ヘッドとボールの重心を一致させるためらしいんですね。これなかなかちょっと難しい話なんですけども、一般的にステンレスとかマレージング製のユーティリティっていうのは、比重が大きくてすごい肉厚なため、ほとんどのものがロフト20度より大きくなると、仮に芯を食った時でもですよ、芯を食った時でもヘッドとボールの重心点っていうのは必ずずれるらしいんですね。要は一致できないらしいんです。ただ、逆に言うと、そこに目をつけたのが今回の龍馬ゴルフさんのユーティリティところです。だから本当にボールの、簡単に言うとボールの芯とヘッドの芯の重心線っていうのを一致させるっていうのをコンセプトにしてます。だから普通はその20度以上になると、その素材によっては普通それはできないです。ユーティリティでそこまで求めてる人が少ないっていうのもあるんですけども、やっぱり重心点同士が一致することで飛距離がすごい倍増しますから、そこにあえてユーティリティで目をつけたっていうのが今作モデルの、ユーティリティですね。で、そのインパクトでその重心点が直列することでどうなるかっていうことは、インパクトのエネルギー効率が格段に向上すると言われてます。はい、で、その大きな役割を果たしているのが一体何なのかっていうと、ヘッドの中にある、これはもちろん中にあるので見えません、ヘッドの内部に入って、
てます。内部にある2つのウエイトが役割を果たしてます。そもそもチタンにすることで何がこれ、単造チタンっていうものなんですけど、チタンにすることで全体の総重量、要するに軽さが軽くなるんですね。要するにチタンにすることで実際の総重量を軽くできる、その余剰重量っていうのをそのウエイトに配分できるってことなんですよ。じゃあまず1つ目はヘッド後方ですね。ヘッド後方、まあ要するにフェースから一番遠いところに内蔵されているパワーブースターと言われるウエイトですね。ここに入ることで当然芯が広くなる、深い重心になりますから芯が広くなるのと、重心が下に下がるので当然球の高さが上がるというポイントですね。なるほど、はい。僕が今回一番面白いと思ったのはフェースに一番近い部分、つまり打点直下ですね、打点の真下ですね、真下に設置されたのオーバーテイクウェイトっていう名前なんですけど、ちょっとややこしい名前ですけど、なんと 60g のウェイトなんです。要するにフェース面の真下に 60g のウェイトを配置していると。ここに 60g を配置できること自体が正直革新的なんですけども、このウェイトがインパクトの瞬間にボールより前方に出るんですね。まあ要するに上で打ってるので、ヘッドの要はフェースの真下ここにおるので、実際当たる瞬間ではボールよりも前に出ます、前に出ます。そうすることで自然と打点位置、ボールの打点位置っては高くなるんですよね。高くなる、これはもう縦のギア効果です。ボールの打点位置が高くなるということは縦のギア効果でスピン量が一気に減るんです。まあ、ドライバーとかの構造と一緒なんですけど、打点位置が上がれば上がるほどスピン量は減ります。そうなると、まあ、ユーティリティでは考えられないぐらいの低スピンになって、結果的に距離を稼げるということになるんです。つまり、まあ、ちょっと難しい話をしてますけど、今回のユーティリティっていうのは、まず打ち出しが高い、そしてロースピン、つまり高打ち出し低スピンって、まさにドライバーの謳い文句と同じユーティリティなんですね。はい、だからドライバーと同じ製法で作ってる上で、単造チタンカップフェースという、もう本当ドライバーと全く同じ素材で、それでただコンパクトになったっていう、まあ、ユーティリティですね。だからそういう意味ではもう飛びに特化したっていうことは間違いないので、なかなかね、僕ユーティリティでその高弾道低スピンっていう言葉を使うと思わなかったんで、ちょっと面白いなと思いました。まあ実際じゃあその僕とゆみちゃんが打った弾道がどれぐらい影響してるかってを見ていこうと思います。はい、まず私ですけども、まず捕まったっていうのはあるんですけど、僕正直言います、僕同じ22度のユーティリティ使ってるんですけど、僕どんなに飛んでも190がいっぱいいます。というかむしろ190のグリーンを狙いに行くときに、僕ユーティリティ生命線っていつも言ってるじゃないですか、190ヤード狙いに行くときにそのユーティリティの4番を打つんですけど、これまさか209ってもうオーバーしちゃってますよ、はい、しかもスピン量がやっぱ面白い、キャリーも伸びてるんですけど、何よりもやっぱスピン量ですね。僕普通に打てば5000から5500ぐらいが一般的に、僕のユーティリティ打ったらそれぐらいになるんですけど、4150とやっぱり1000近く下がってるんですね。なので当然まあフェースの素材が違うんでキャリーが伸びるのは分かるんですけど、そこからさらに転がるっていう部分もありますので、なるほど、まあ総合距離っていうのは嫌でも伸びますよね。僕実はこれ自分の U3 よりも飛んでるんですよ。だからそういう意味ではちょっとある意味で飛びすぎて怖いなっていう部分があります。リミちゃんちなみに U4 って何ヤードぐらい打ってるの？ラン含めて140、140、うん、素晴らしいですね。151飛んでますね。やっぱり10ヤードぐらいは飛んでます。多分まあ、僕もゆみちゃんも比較的、まあ、ゆみちゃんのねユーティリティのスピン量はちょっとわからないですけど、僕もゆみちゃんもどっちかというとドライバースピン量ちょっと多めで、はいはい、当然ユーティリティのスピン量も多いので、間違いなくこの4000前半台っていうのは自分が打ってるユーティリティのスピン量より少ないので、結果的にまあキャリーももちろんですけど、ランも含めて距離が出るんじゃないかなとは思いますね。まあ、ただこう先ほども話した通り、このユーティリティはもはやドライバーと同じメカニズムで作られてます。なので高弾道低スピンっていうのは、まあ、フェアウェイとかが苦手な僕のようなゴルファーとか、もうとにかくユーティリティでも飛ばしたいっていう人にはすごい向くんですけども、唯一1点だけ注意点があるとすれば、どうしてもスピン量が減るので止まりにくいというデメリットがありますね。当たり前ですけど、そのクラブってはトレードオフの関係なので、その飛ばすって低スピンにするってことは結果的に飛ばすことに特化してますから、止めることが少しおろそかになるんですね。ただここのユーティリティの面白いのは、基本的に高さで止めましょうっていう概念なので、重量低重心にしてることで打ち出し方が非常に高いので、まあ僕らとかのアマチュアのセッティングにおいては高さで止めるっていう概念で、とにかくもう距離飛ばしたいで、結果的に止めるとグリーン止めるのは高さで止めると。だから200ヤードベタピンユーティリティっていうのは、もう要するに高さで200ヤードとにかく飛ばしましょうっていう考え方だと思います。なのでまあちょっと上級者の
要は上級者というか、まあ、試合とかの厳しいセッティングでは逆にちょっと止まるかどうかっていうのはちょっとそこは謎ですけども、一般的に僕らが普段から行っているゴルフ場のセッティングやったら高さで十分止まるあのものなので、そこはまあ気にせんでもいいかなとは思いますね。はい、まあ、ちなみに番手ですけど、番手は U3 の19度から U7 の31度まで非常に幅広いですね。はい、今回は4U って打ちましたけど、まあ、全部打ってるわけじゃないので、今回4U しか打ってないので全部打ってるわけじゃないので適当なことは言えませんけど、やっぱり U3、U4 あたり、今日打った U3、U4 あたりはとにかく飛ばすクラブですね。飛びますクラブで U5 以降っていうのは距離をもちろん出しながら高さでグリーンを狙っていくクラブかなと思いますので、まあ、そのあたりをまあ参考にしてもらってロフト選びをしていけばいいかなと。ただとにかく普通のユーティリティより間違いなく飛ぶのは間違いないです、うん、はい。まあ、最後に気になる値段のとこなんですけど、うちは基本的にヘッドパーツ、このヘッド単体で売るんですけども、ヘッド単体で税別47,000円です。まあ、正直ユーティリティにしては決して安い金額ではないと思います。ただ以前の動画でも話したことあるんですけども、もはや大きさに関係なくドライバーと同じ素材構造で、ましてそういう4ピース構造ですねで捨てるので、まあ予算というかコストは絶対的にかかってきます。これは大きい小さい関係ありません。なので、まあフェアウェイが苦手な人とか、特にロングアイアンとかミドルアイアンが打てない人っていうのは、このユーティリティっていうのは非常にいい武器になるんじゃないかなと思います。まあ、本当にちょっと僕のようにさっき言うフェアウェイが苦手な人っていうのは、とにかく飛ばしたいユーティリティっていうのはおすすめできますので、はい、まあ、ぜひ近くの龍馬さんの取扱店で試打してもらえばちょっと面白いユーティリティかなと思います。飛びすぎ注意ですズバババゴルフ。はい、一通り、詳しい説明をしましたが、どうでした？ちょっと物理系になっとった、うん、なんか物理の授業みたいな。なんかゆみちゃん途中からハテナマークが出とんかちょっと気づきましたけどね、はい、ね、あ、出てきた。なかなかね、難しい、こうと説明するのは難しいんですけど、もうもはやドライバーと同じ構造で打ち出し高くしてスピン減らしましょうっていうのをもうモットーにしてますので、うん、なかなかユーティリティの説明でこういう説明することって僕初めてなので、ちょっと僕自身もなんか理解はしてるんですけど、なかなか伝えにくい、うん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 、っていうところ。なんとなく分かった、うんうん、ちなみにゆみちゃんはどう感じた？打ってみて。打ちやすかった。あ、打ちやすい、うん、見た目ちょっとね、黒いし、ね、ちょっとかっこいい感じだから、ね、なんか上級者向けな感じが構えて思ったけど、結構打ちやすくて、そうです、ね、気持ちよかった。だからもう実際だからゆみちゃんはもう飛んでますから、これはね、本当に間違いなく、まあ、もちろん素材がチタンでドライバーと同じ素材っていうのもありますし、スピン量も減ってくるので、普段皆さんが使われているユーティリティの一番手下で同じ距離が出ると思います。だからそういう意味でも飛ばすロフト体と止めるロフト体とはある意味ちゃんと選別しないと、今まで思ってたより飛んで逆にグリーンオーバーしてしまうとかっていう可能性もありますから、まあ、シダはやっぱり必要かなと思いますね。本当に飛んで奥行って文句言って意味ないですからね、はい、だから普段より一晩で下げても十分それだけの距離が出るんで、そこをロフト選定間違えずに高さで飛べに行くっていう考え方すれば、まさに200ヤード狙えるユーティリティなんじゃないかなと思います。なかなか面白いコンセプトなんで、僕はこのユーティリティ本当おすすめですので、ぜひ皆さん試打してみてください、はい、ということで真面目に終わりましょうか。はい、チャオチャオチャンネル登録高評価で、たけちゃん、ゆみちゃん、動画にすぐにアクセス、チャンネル登録よろしくお願いします。